この3つをしたらもう何も考えずにパスモを使えばいいです、うんうんうん、はい。白浜TV 浜ゆっこです。秀幸です。今日も夫婦でお得な情報をお伝えしていきます。今日はApple Pay のパスモを使うならすべき3つのことをお教えしますの巻、はい、3つのことをお教えしますはい。で僕はね、あのね、もうスイカをずっと使ってたんですよ。 iPhone でスイカを使ってたんですけど、今回ね、あのパスモに変えようと思いまして、でなぜかっていうと、僕がね最近 iPhone 12 Pro に変えたっていうのと、あの iOS 14からパスモが入れられるようになったんですよ。でそのタイミングでパスモにしてもいいかなと思ったのと、うちがね、あの中目黒駅ら辺なんですよ。なので、まあそういうこともあって、パスモを使った方がいいなと思って、パスモを使おうかなと思っているところです。で、そのパスモをね、使う前に、これだけはやった方がいいよっていうのがあるので、それを今日紹介できたらなと思います。はい。でですね、Apple Pay のパスモって言ったんですけど、モバイルパスモっていうのもあるんですよ。で、これね、まあ、もうほぼ一緒なんですよね。違いは、iPhone か Android かで、iPhone の方が Apple Pay のパスモで、Android の方が Google Pay の中に入れるパスモ、それを、モバイルパスモって言います。はい、それだけの違いです。Suica とパスモで、まあ、どう違うのっていう人もいるかと思うんですけど、どっちでも使える範囲は一緒です。ただ、ポイントの還元率とかが若干違うんですよ。例えばスイカだと、クレジットカード、スイカビューカードでチャージすると還元率 1.5% とかあるんですよね。で、パスモだと、まあ、その対象のクレジットカードからチャージすると、だいたい 0.5% なんですよね。なんかゴールドカードとかにすると、もうちょっと上がったりするんですけど、まあ、基本的には 0.5% です。ただ、パスモだと、東京メトロを使うと乗車ポイントが貯まったりとか、でスイカは JR 東日本を使うと乗車ポイントが貯まります。ただうちは中目黒駅ら辺なんで、まあ、パスモ使った方がね、本当は乗車ポイントが貯まるんですよ。まあ、でも、僕はね、iPhone にパスモ入れなかったんで、使ってなかったんですけど、まあ、今回ね、こういうタイミングで使ってみようかなと思った感じですね。やる3つのことって言いましたよね。何があるかっていうと、パスモね、ややこしいんですよ。パスモって付くポイントの種類が3つあるんですよ。で、1つが、メトロポイント、まあ、東京メトロ乗ったりしたらね、なんかね、メトポメトポってこうポスターたまに見ないですか、うんうん、あれがメトロポイントです。それ一つ目。二つ目がメトロポイントプラス、なんでそれやってる僕もね、これね、最初意味わかんなくて、うん、んと思ってたんですけど、まあ、調べたらなんとなく意味はわかりました。はい。でそして三つ目がドコポ。何それドコポです。一つ一つね、説明していきましょう。うん、はい。まず一つ目、メトロポイント。このメトロポイントは、東京メトロに乗ると、つくポイントです、うん。どういうポイントがつくかっていうと、デイリーポイント、ホリデーポイント、ボーナスポイント。デイリーポイントは、1日あたり3ポイント貯まります。まあ、乗るとですよ。乗ると貯まります。ホリデーポイントは、同日祝日に1日あたり4ポイント貯まります。ボーナスポイントは1ヶ月に10回以上乗車すると10ポイント貯まります。で、やり方なんですけど、まあ、まず、メトロポイントクラブというのに入会します。で、そうすると、なんか ID とかパスワードとかが発行されます。それを使って今度は多機能券売機に行きます。で、このね、多機能券売機っていうのが、東京メトロの全部の駅じゃなくて、特定の駅しかないんですよね。で、まあ、この辺、うちら辺だったら一番近くが恵比寿駅なんですよね。恵比寿駅の日比谷線だと、この多機能券売機があって、で、そこでできます。モバイルパスモとか、アップルペイのパスモは、このなんか置くタイプの券売機しか無理なんですよ。うんうん、パスモをこのシュってこう入れる式、うん、入れる式だと当たり前ですけど、iPhone 入らないじゃないですか。うんうん、入らないんで、このなんか、こうね、置くタイプの券売機があるんで、それがあるのがこの辺だったら恵比寿で。はい、そういうのが多分調べると出てくるんで、特定の駅でその設定ができます。でそこの多機能券売機でパスモを登録すると、このメトポがつくようになります。いちいちそれをしなきゃいけないってちょっといやらしいね。うん、めんどくさい。でスイカの方が、ね、だから楽なんだよね。うん、なんかね、パスモの方がなんかアナログっていうかさ、うんうん、やっててアナログだなってちょっと思った。うん、うんうん、まあ、それでただ一回やればあとはもうつくんで、うんうん、はい、
で次着くのがメトロポイントプラス。でこれもまたね、東京メトロに乗ると着くポイントですね。メトロポイントプラス、はい。ちょっとややこしいですね、これね。ですね、さっきのメトポとは、メトロポイント、メトポとは別で着きます。うん、二重着きます、ポイントが。おで、これ、で、こちらがですね、一乗車につき、平日が2ポイント。土日祝が6ポイントです。でしかもこれは、2回乗れば4ポイントとか、うん、1日の上限じゃないんですよ。うん、はい。で、今言ったのがね、トゥーミーカードっていうクレジットカードを作る必要があるんですよね。でそのトゥーミークレジットカードの年会費無料の場合は今言った平日2ポイント同日祝が6ポイントなんですけど、なんか年会費かかるカードがあるんですよ。年会費1万1000円とかかかるカードがあるんですけど、それをすると平日20ポイント同日祝が40ポイントとパワーアップします。はい、まあ、でも大抵の場合は年会費無料を作ると思うんで、それで話をしますね。はい、でそれなんですけど、やり方ですね。やり方は、まあ、さっき言ったように、トゥーミーカードっていうクレジットカードをまず作ります。で、これを作ると、トゥーミーカード会員専用のサイトにログインできるようになります。で、そこにログインして、で、パスモを登録します。はい。で、その登録すると、その登録したパスモが、ポイントがつくって感じですね。うん、で、このトゥーミーカードは、そこでオートチャージとかもできるんですけど、うん、まあ、それはまた別の話なんですよ。うん、それはしなくてもよくて、とりあえず、そのクレジットカードを作って、トゥーミーカード会員専用のサイトをログインできるようにして、でそこでパスモを登録すれば、うん、メトロポイントプラスがつくようになります。うん、はい。なんで、クレジットカードは別に使わなくてもいいです。うん、はい。これが、メトロポイントプラス。で、そして、最後、ドコポ。トコポ、これ何かっていうと、都営の交通機関でポイントが貯まります。お都営なんとか線とかあるとこね。トコポが基本ポイントと、でこの基本ポイントが一乗車につき何ポイントですね。うん、で同日祝だとそのボーナスポイントっていうのがあって、基本ポイントにプラスもらえるみたいなボーナスポイントで、乗り継ぎボーナスポイントっていうのがあります。乗り継ぎボーナスポイントはこの都営の機関をなんか2つ以上乗るとボーナスポイントが2ポイントもらえるみたいなやつで、まあ、こんな感じでねポイントがもらえますよと。はい、トコポ、このトコポはね、ちょっとこれがまためんどくさくてですね、やり方がまずトコポというサイトがあるので、そこで入会します。で入会すると会員カードが郵送されます。おその会員カードを受け取って、で都営駅のポイントチャージ機で会員カードとパスモを登録します。うんうん、そうすると付くようになります。へえ、めんどくさ。しかもね、ただですよ。うん、2020年10月24日現在、うん、今、現在は、まだApple Pay とかモバイルのパスモに対応しないんですよ。だから、なんですかね、多分こう、パスモをね、こう、カードでシュッてこう入れるタイプでしょうね。うんうん、この iPhone とかをこう、ピッて置いてタッチするタイプの券売機じゃないんですよ。うんうん、だから多分登録できないんですよね。今できなくて、うん、で、ここがね、令和3年4月に対応予定です。おー。はい。だから、それまで待つ必要があります。うん、なので、今は、もうトコポにとりあえず入会して、この会員カードが来るのを待つのがいいと思います。うんうん、これだから、なんかね、トコポに入会して会員カードが来るのは 2週間ぐらいかかるらしいんですよね。うんうん、で結構時間かかるんで、とりあえずね、もう作っといて、で、来年、令和3年4月になったら登録するっていうのがいいんじゃないですかね。うんうん、はい、で、この3つをしたらもう何も考えずにパスモを使えばいいです。うんうんうん、はい。じゃあ、何をしたらいいか。メトロポイントです。メトロポイントクラブに入会して、多機能券売機でパスモを登録しましょう。で、次、メトロポイントプラス。メトロポイントプラスは、トゥーミーカードのクレジットカードを作って、でトゥーミーカード会員専用サイトでパスモを登録しましょう。はい。そしてトコポは、まだここはねちょっとね途中までしかできないんですけど、トコポに入会して会員カードを郵送で受け取りましょう。うん、でちょっと待ちましょう。で来年の令和3年4月になったら、都営駅のポイントチャージ機に行って会員カードとパスモを登録しましょう。うん、はい。この3つをすればもう完璧です。おお、はい、完璧。完璧です。もらいそびれがない。はい、もう調べました、僕は。うん、完璧だ。完璧です。この溜まったポイントっていうのは、乗車するときに使えるポイントなのかな？それはね、チャージしないといけない。ポイントをパスモにチャージするっていうやり方が必要。あ、どれもそういう作業が必要なんだ。うん、必要、うん。メトロポイントプラスは、ただ、モバイルパスモとか、アップルペイのパスモにチャージできないっぽい。うん、
あ、そうなんだ。ハードタイプのものしかチャージできないらしくて、うん、ただなんか調べたら多分他のポイントになんか変換できるっぽくて、うーん、で見たら楽天ポイントにできそうだったから、おー、もら楽天ポイントにしようかなと思ってる。うん、そっかそっかそっか、うん、へー、これ知らない人いるんじゃない？結構、うん、3つもポイント貯めれるって結構おかしな話じゃない？おかしいおかしいよくわからんねよくわからん、うん、いやー結構ね、ポイント貯めるまでのなんかその設定がめんどくさいなと感じるかもしれないけど、あとはもうずっと使うだけだからね。まあ一回やってしまえばね、うん、ぜひなんかねこの動画見ながらね設定していただけたらと思います。はい、でちなみに僕らはメトポはやりました。うん、メトロポイントクラブに入会して恵比寿駅行きましたね、2人で行った、行きました。でメトポはもう貯まるようにしました。うん、でメトロポイントプラスはね、あのトゥーミーカードのクレジットカードがいるんで、うん、それに、入会しました。うん、入会っていうか、まあ、作る手続きをして、でなんかね電話かかってきて本人確認して、うん、でもうすぐカード送られてきます。うん、はい、なんでもそこまで行ってますね。うん、でトコポも、トコポに2人とも僕ら入会して、うん、で会員カードが輸送されるのに今待ってる状態ですね。うん、はいはい、僕らやってますよちゃんと、はい、言うだけじゃなくねちゃんとやってるんですからもやってます。はい、まあ、ちょっとやってみてね、うんうん、まあどうだろう、まあ、気に入らないってことはないと思うけど、うん、まあ、もし何か問題があったらまたスイカに戻してもいいかなと俺は思ったりもしてる。そうだね、うんうん、まあ、でも使い勝手はね多分ね変わらないはず。うんうん、であと本当にもうやりたい人がいるんだったら、うんうん、まあ、東京メトロはパスモ使って、うん、で JR 東日本の時だけはスイカ使うってやると、まあ、乗車ポイントがねどっちも貯まるからいいと思うけどそんな面倒くさいこと俺は無理だな。ちょっと混乱しそうだね。うん、こっちはこうとかこう切り替える必要があるから、うんうん、そのぐらいのね努力をすればポイントはすごい貯まるかもしれないね。ね、いや俺は無理、うん、そこまでできるかな、うんうん、いやそこまでやった方がいいのか俺は、うん、でもスマホであの電車乗りたい人にとって、うん、パスモが入ったことによってさ、今までスイカ一択だったのが選べるようになったから、うん、結構これは嬉しい話なんじゃないかな。嬉しいよね。うんうん、俺もねパスモに本当はね使いたかったけど、うんうん、ちょっとカードを別に持つのは嫌だったから、うん、スイカ使ってたって感じかな俺は。うんうんうん、そうだね。うん、あとちなみにね定期も作れるんで、うん、パスモ圏内だと今まではね定期作るためにはもうどうしてもカードを作るしかなかった人いると思うんですけど、うん、今回このねあの iPhone が Apple Pay 入ったことで、うん、あの定期作るときにもうねカード作らなくても良くなったんで、これは嬉しいと思いますね。嬉、うん、しいね、うん、うんうん、いやぜひ皆さん参考にしてみてください。はい、白浜 TV 浜ゆことひでゆきがお送りしました。チャンネル登録そして高評価ボタンお願いします。皆さん、またねー。バイバーイ。